Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. 皆さんこんにちは、お元気ですか？今日はですね、フランス語の試験のデルフ A1 のコンプレヘンションドゥロラル、聞き取りテストですね、そこによく出てくる駅や飛行場でのアナウンスを聞き取る練習をしてみましょう。Aujourd'hui, on va écouter les annonces de la gare et de l'aéroport。この聞き取りはデルフを受けるためだけではなくて、フランスを旅行するときにも必要になってくる聞き取りですので、ぜひ皆さんやってみてくださいね。Alors, vous êtes prêts? On y va! この駅や飛行場でのアナウンスっていうのは、さっきも言いましたように、デルフの A1、コンプレヘンションドゥロラルで非常によく出てきます。実際に駅とか飛行場で聞くアナウンスっていうのは結構いろんな周りの雑音があったりですとか、すごく早口でね、話すので、聞き取りにくいんですけれども、デルフの試験ではもう少しゆっくりと、はっきりと、発音してくれますので、割と聞き取りはしやすいと思います。で、聞き取るポイントはもう決まっていまして、まず、列車または飛行機の、番号。それからどこの駅、どこの飛行場から出発するのか。そして、どこの駅に向けて出発をするのか。ね、どこの駅に行くのかですね。それから何時に出発するのか。そして最後は何番線もしくは何番ゲートから出発するのか。これさえ聞き取れれば大丈夫です。まずはですね、実際にフランスの駅で鳴っている、アナウンスを聞いてみたいと思います。このアナウンスはですね、デルフ用に録音されたものではないので、本当の駅のアナウンスなんですね。なのでちょっと聞き取りにくいかもしれないですけれども、一度聞いてみてください。Le TGV numéro 4641 à destination de Lyon-Part-Dieu, départ 19h08, partira voie 3. Il dessert Colmar, Mulhouse, Belfort-Montbéliard TGV, Besançon-Franche-Comté TGV, Dijonville, Chalon-sur-Saône et Mâcon. Ce train comporte un service de restauration. はい、まずは1回目聞き取れましたでしょうか？今度はですね、聞き取らなければいけない場所を括弧にしましたので、そこに集中してもう一度聞いてみましょう。Le TGV numéro 4641 à destination de Lyon-Part-Dieu, départ 19h08, partira voie 3. Il dessert Colmar, Mulhouse, Belfort-Montbéliard TGV, Besançon-Franche-Comté TGV, Dijonville, Chalon-sur-Saône et Mâcon. Ce train comporte un service de restauration. はい。では、括弧の中を見ていきたいと思います。Le TGV numéro 4641 à destination de Lyon-Part-Dieu, départ 19h08, partira voie 3。はい。こういうふうにアナウンスをしていました。まずここで大事なのが、数字の聞き取りです。皆さん数字ちゃんと聞き取れましたか？数字がまだちょっと苦手だなっていう人は、ぜひこれを機会に聞き取れるように、そして言えるように勉強してみてください。数字の動画もありますので、リンクをこの動画の下に貼っておきますね。ぜひ見てください。それから数字と一緒に時間も聞き取れるようにしてくださいね。この電車は19h08ということで、午後7時8分に出発すると言っていました。この駅や飛行場でのアナウンスの聞き取りで一番大事なのはやっぱり数字、そして時間ですね。ですので、ここはしっかりと復習しておいてください。あと大事なのはですね、電車がどこに向けて行くのかですね。もしくはどこから来た電車なのか。これもよく問題に出ます。これはですね、à destination de、ここの部分ですね。まず、何々行きの電車というのは、train à destination de どこどこ。ね、このように言います。この場合は、リヨン行きの、リヨンパーデュ駅行きの列車ということで、le train à destination de Lyon-Part-Dieu というふうに言ってましたね。
à destination de というのはどこどこ行きのという意味になります。それに対してどこどこ発の電車というのは le train en provenance de どこどこというふうに言います。例えば、パリから来た列車の場合は le train en provenance de Paris このように言います。今聞いたアナウンスっていうのは実はラギャード・ストラスブール、ストラスブール駅での駅のアナウンスなんですけれども、この場合はストラスブール駅が多分始発の電車なのでどこから来たかというふうには、アナウンスでは言ってませんけれども、たまに、途中の駅から乗る場合なんかは、どこどこから来た電車でどこどこ行きの電車というふうにアナウンスで言うこともありますので、この両方ですね、à destination de というのと en provenance deこれ両方ね、聞き取れるようにしておいてください。で、この後のアナウンスっていうのは、デルフの試験にはあんまり関係ないと思うんですけれども、フランス旅行する場合なんかでは必ず必要になってくる聞き取りになりますので、ぜひ、聞いてみましょう。この後どういうふうに言ってるかというと、Il dessert Colmar, Mulhouse, Belfort, Montbéliard TGV, Besançon-Franche-Comté TGV, Dijonville, Chalon-sur-Saône et Mâcon。はい。このようにですね、これから止まっていく駅の名前を一つずつ言ってるわけですね。で、大体、フランスの駅に行くと、テレビの画面にね、このように映ってると思うので、これを見るとね、ちゃんと何時に出発で、どこ行きで、何番の TGV で、どこどこの駅に止まるっていうのが、このね、画面で一目でわかると思います。でですね、この Il dessertのこのデッセー何かというと、デザートではありませんね。デザートと全く同じ綴りなんですけれども、これはイルという主語の後に来ているので、必ずこれは動詞ですね。で、どういう動詞かというと、これはデセービーね、どこどこに通じているとか、どこどこに停車するという意味の動詞です。で、これは、servir ね、何々を出す、ね、食事を出すとか、誰々に使えるとかいう、意味の動詞の servir と同じ活用しますので、ぜひ知らない人はね、辞書で調べて勉強するようにしておいてください。はい。で、アナウンスの最後で言ってるのは、こう言ってます。Ce train comporte un service de restauration。この電車は comporte。これは動詞ですね。どういう動詞かというと、comporter、何々を含むという意味の動詞です。ね、何を含んでいるかというと、un service de restauration。ね、これは食事のサービス。つまり、食堂車みたいなものを、含んでいますという意味になりますね。TGV にはこのように食堂車がついていまして、ついていない場合もありますけれども、ついている場合にはこのようにカウンターでね、何か軽いサンドイッチみたいなものを買って、ここの食堂車で景色を見ながら食事をすることができます。はい。以上がですね、フランスの SNCF の駅でのアナウンスでした。はい。いつもね、こういうパターンってもう決まってるので、もう聞き取る場所も決まってますね。数字と、行き先とどこから来たかと、何番線から出るかですね。あと時間。これさえしっかりと聞き取れれば全く問題はないと思います。はい。次は飛行場にやってきました。ね、今度は飛行場でのアナウンスの聞き取りをやってみましょう。飛行場のアナウンスも、列車のアナウンスと同じように聞き取る場所が決まっています。たまにね、すごく早口で喋る、飛行場の人もいますけれども、大体はゆっくり言ってくれますし、フランス語の後で英語でのアナウンスも大体あるので、そんなに難しくはないのではないかと思います。これも実際の飛行場でのアナウンスですので、ちょっと後ろに雑音があったりとかしてね、聞き取りにくいかもしれないですけれども、一度聞いてみてください。Votre attention, s'il vous plaît. Les passagers du vol 513 American Airlines à destination de New York sont priés de se présenter porte A6. はい、1回目の聞き取りはいかがでしたか？次にですね、聞き取らなければならない箇所を括弧にしましたので、もう一回聞いてみてください。Votre attention, s'il vous plaît.
Les passagers du vol 513 American Airlines à destination de New York sont priés de se présenter porte A6. では順番に何と言っていたのかを見ていきましょう。Votre attention, s'il vous plaît. Les passagers du vol 513 American Airlines à destination de New York sont priés de se présenter porte A6。はい、このように言ってましたね。まず大事なのは飛行機の、番号ですね。それから、航空会社の名前ですね。ここが最初に出てきますね。Les passagers というのは、乗客という意味になりますので、Les passagers du vol 513 American Airlines。これで、アメリカンエアライン空港の513便の乗客の皆様になります。で、どこ行きなのか。これはさっきの駅でのアナウンスと一緒ですね。A destination de New York。これで、ニューヨーク行きということがわかりますね。で、その後、sont priés de se présenter porte A6。ね、ここの、動詞の部分ちょっと後で説明しますけれども、この porte A6。これで、ゲート A6 っていうことが聞き取れると思います。で、この sont priés de se présenter の部分なんですけれども、で、まずこの prier っていうのは、祈るという意味の動詞なんですね。それで prier de プラス動詞の不定詞。これで何々するように頼むとかお願いするという意味になります。例文を見てみましょう。Elle m'a prié de l'accompagner。これで彼女は私に、同行してほしいと頼んだ。こういうような意味になりますね。prier de l'accompagner。ね、これで、accompagner というのは何々に同行するという、ついてくるという意味の動詞ですね。で、この L アポストロフ、これは彼女ですね。la になります。なので、彼女は、私に、彼女に同行してくれるように頼んだ、お願いしたという意味になりますね。こういう時に prier de プラス不定詞、こういう形を使います。実際の会話ではね、あんまり prier de っていうのは使わないですね。それよりはもしくは demander という動詞を使うと思います。ね、この場合だと、例えば、Elle m'a demandé de l'accompagner。ね、このように、会話ではよく使うと思います。で、これがですね、ここでは、être prié de というふうに、受動体、受け身になってるんですね。で、この受動体になった場合は、何々するようにお願いされる。つまり、何々してくださいっていう意味になるんですね。例えば、vous êtes prié d'assister à la cérémonie。ね、こういう、よく招待状とかに、このように書いてあるんですけれども、これは、式典へご出席くださいますようお願いいたします。このような意味になります。ね、直訳をすると、あなたはセレモニー、式典に出席することをお願いされていますという意味なんですけれども、つまり、式典へご出席くださいますよ、お願いしますという意味ですね。はい、それがここに使われているわけですね。Les passagers sont priés de se présenter porte A6。つまり、乗客の方は A6 ゲートにこのse présenter。ね、これなんですけれども、se présenterっていうのは、自己紹介をするとか、姿を見せるとか、現れるという意味になるので、ゲート A6 に、来てくださいという意味になりますね。このse présenterというのは、代名動詞と言われる動詞ですね。これが、もし、présenterであれば、何々を紹介するとか、何々を差し出す。とかね、そういう意味になるんですけれども、このように、se présenterという風になると、自分で自分を紹介する。つまり、自己紹介するとか、自分で姿を見せるとかね、そういう意味になります。はい、飛行場でのアナウンス、聞き取れるようになりましたか？だいたいいつもこのパターンで、アナウンスは言われるので、あとは航空会社の名前と、飛行機の、番号で行き先、そしてどこのゲートに行けばいいのかっていうのさえしっかりと聞き取れれば、問題はないと思います。では実際にですね、デルフのアアン
のコンプレンションでロラル。これをやってみたいと思います。まずはですね、問題用紙にこのように書いてあります。ね、これは5点のテストですね。Exercice 2, vous allez entendre 2 fois un document. ね、これで、これから2回音声が聞こえてきますね。Il y a 30 secondes de pause entre les deux écoutes, puis vous avez 30 secondes pour vérifier vos réponses. ね、まず、2回聞けるんですけども、その2回の間に30秒間のポーズがある。で、2回目を聞くとまた30秒間、ポーズがあります。で、まずね、最初の1回目聞いた後の30秒間で、答えを書いて、で、次にもう1回聞いて、で、その後の30秒間のポーズのところでもう1回答えを確認するという感じになりますね。で、次に、lisez des questions ね、質問を読みましょう。この時に、さっとでいいですので、質問とその答えも目を通しておくようにしてください。ね、そうすることで大体これからどの部分が質問されるのかっていうのが、わかるようになります。Vous êtes en France. Vous entendez l'annonce suivante dans un aéroport. ね、あなたはフランスにいます。それから、次のような、アナウンスが飛行場で流れてきますね。飛行場で聞こえてきますという意味なので、もう自分は飛行場にいるんだなって、これから飛行場でのアナウンスが流れるんだなっていうことがここでわかると思います。で、répondez aux questions。質問に答えてください。で、さっきも言いましたように、まず音声を聞く前に、できたらざっとね、質問を読んでおいてください。ね、Quel est le numéro du vol？ はい、これは飛行機の便は何番ですかっていうことですね。これから聞こえてくる音声の中で、飛行機のね、便名を聞き取るようにしてください。そして2番目、l'avion part de。ね、これはpartir de というのはどこどこから出発するという意味ですので、この飛行機はどこから出発するのかというのをちゃんと聞き取るようにしてください。これおそらくどこから出発してどこどこに行くということもアナウンスで流れてくると思うので、両方一応ちゃんと聞いておいてください。聞き取れるようにしておいてくださいね。質問で答えなきゃいけないのはどこから出発するのかということですね。で、numéro 3, à quelle heure est le vol? À quelle heure est le vol? ね、これは、この飛行機は何時に出発しますかという質問ですね。なので、出発時間もちゃんと聞き取れるように、準備しておいてくださいね。で、最後のnuméro 4, où doivent aller les passagers? ね、これで、les passagers、乗客はどこに行かなければならないでしょうかという質問なので、つまり、何番ゲートに行かなければならないのかという質問ですね。なのでしっかりと、ゲートの番号も聞き取るようにしてください。はい。それでは音声を聞いてみてください。Mesdames, Messieurs, votre attention s'il vous plaît. Le vol AF 335 au départ de Paris et à destination de Nice va partir à 15h40. Nous invitons tous les passagers à se présenter porte 28. Nous vous remercions de voyager sur la compagnie France Air et nous vous souhaitons un bon voyage. 実際の試験ではですね、2回音声聞くことができるんですけれども、今日は1回だけにしておきます。では、実際に何と言っているのかを見ていきたいと思います。Mesdames, Messieurs, votre attention s'il vous plaît. Le vol AF 335 au départ de Paris et à destination de Nice va partir à 15h40. Nous invitons tous les passagers à se présenter porte 28. Nous vous remercions de voyager sur la compagnie France Air et nous vous souhaitons un bon voyage. はい、このように言ってます。ね、この括弧の部分ちゃんと聞き取れましたか？ここさえ聞き取れれば、さっきの質問にすべて答えられるはずです。ね、ここで引っ掛けがあるのは、au départ de Paris et à destination de Nice。ね、これ出発する町、ね、パリと、行き先、ニース
両方言ってるんですけれども、質問で聞かれていたのは、出発地ですね。au départ de Paris なので、出発地はパリというふうに答えなければなりません。これ実際の多分飛行場ではこういうふうには言わないですよね。だって皆さん実際にもう飛行場にいるわけですから、どこから出発するかっていうのはもう完全に分かっているので、多分本当の飛行場ではこういうふうにね、どこから出発するかっていう部分はアナウンスでは言わないと思いますけれども、これは試験なので、どこから出発してどこに行くのかということを、アナウンスで言ってますね。はい、いかがでしたか？以上のように実際に聞き取らなきゃいけない場所っていうのはもう数字と時間と行き先ですね。行き先と、たまにどこから、出発するのか。そして、何番線か何番ゲートか。ね、そこの部分だけになってきますので、ぜひそこに集中をして聞き取れるようにしてみてください。Alors, merci d'avoir regardé ma vidéo. À très bientôt, à la prochaine leçon et bon voyage! Bonjour, c'est Izumi. Merci d'avoir regardé ma vidéo. 皆さんこんにちは。フランス語講師のロスティイズミです。トレビアンフランス語アカデミーでは本気でフランス語の基礎を身につけたいという方のためにオンラインのフランス語マンツーマンコーチングをご提供しています。これからフランス語圏に留学をしたい、または仕事でフランス語が必要だという方のために6ヶ月間で効率よく、オンラインでフランス語の基礎をお教えしています。ご興味のある方はぜひこの動画の下にあるリンクをクリックして、メルマガにご登録ください。またはですね、トレビアンフランス語アカデミーで検索をして、こちらからメルマガの登録をしてください。フランス語の勉強に役立つ情報を、毎日月曜日から金曜日までお届けしています。ご登録してくださった方には、今、0から30分間でフランス語が読めるようになるレッスン動画、そしてフランス語の、初級レッスン、ルソン1からルソン6、1から6までを、無料でプレゼントしています。ですので、フランス語が勉強したいんだけれども、なかなか一人じゃできないという方ですとか、フランス語学校に通う時間がない、またフランス語学校が近くにないという方、ぜひ、一度メルマガを読んでみてください。それでは、merci beaucoup et à très bientôt!